この声だれだ？こんな形だよ。わかったかな？答えは羊だよ。こんな形だよ。わかったかな？答えは猿だよ。こんな形だよ。わかったかな？答えは象だよ。こんな形だよ。わかったかな？答えは牛だよ。こんな形だよ。わかったかな？答えはライオンだよ。こんな形だよ。わかったかな？答えは豚だよ。こんな形だよ。わかったかな？答えは狼だよ。
こんな形だよ。わかったかな？答えは、鶏だよ。こんな形だよ。わかったかな？答えは、馬だよ。こんな形だよ。わかったかな？答えは、ヤギだよ。こんな形だよ。わかったかな？答えは、フクロウだよ。最後まで見てくれてありがとう。